時に人は何を持っていけるか。政府の特権階級によって人類が支配された地球。100の単位で死体がゴロゴロしている。それに抗う者と対峙する者をつなぐ一人の少女。危険な少女と接触してしまった。うまくいくかな。私は預言者ではなくてよ。でも水の下に行っちゃうんじゃないかな。人類の希望になると願った男の正義が揺らいでいく。全てが狂っている。勝った者が正義になるということを胸に刻め。誰かがやらなければならないことさ。じゃああなたが神になればいい。ハサウェイ・ノア。